皆さんこんにちは、あゆむとしです。今回の動画は、来年ヨタくんは小学生に上がるので、その準備ということで、親の皆さんは一番の登竜門、登竜門っていうか一イベントと呼んでもいい、このランドセルを選んで買いたいなって思ってるんですけども、最近ちょっと調べたんですけど、ランドセルってまあそのスーパーとか百貨店とかいっぱい置いてるとは思うんですけど、そこに選んでも買えないらしいんですよね。買って帰れない、持って帰れないっていうのがあって、あれはもう予約して受け取るような感じで受注生産らしくて、これちょっと飲ませてもらっていい？あ、うまいわ。受注生産らしくて、なので、そう、もう早い人はもうこのなんか区切りがゴールデンウィークらしくて、来年の子が小学生上がる子が、選ぶのはその1年前のこのゴールデンウィークが結構山らしいです。忙しいというか、ほとんどこのゴールデンウィークまでに決めちゃうみたいな感じらしくて、でここ今住んでるのは横浜なので、横浜でもね結構有名なあのランドセルのメーカーっていうのがあって、それがセイバンっていうのが直営店であったりとかするらしくて、で、まあ、直営店だったらいいやと思って、フィットちゃん、あと池田屋っていうのもあって、まあ、そこが結構有名な、ランドセルメーカーっていうのがあるんですけど、まあ、調べたらね、そのあんまりそういう直営店に最初から行くとその比べられないっていうのがあるらしくて、まあ、もちろんそのそれぞれのいいメリットデメリットっていうのはもちろんあって、もう値段もそうだし、でもやっぱり一番いいのはここが決めてつけて決めるのが一番いいと思うし、高くていいものほど壊れにくいっていう、傷みにくいっていうのがあるんだと思うけど、やっぱりそれなりに重いっていうそのデメリットっていうのもあって、で、まあ、今の時代もそうなんか分かんないけどね、僕らの時代は全部教科書とかあんな重たいものを持って帰って、また次の日また持って行って、また持って帰ってっていう、よく分かんない日常を送ってたと思うんですよ。今思ったら本当にあれ筋トレやったのか、何のためにあれをやってたのかよく分かんないんですけど、今でもやってんのか。ランドセルが重たいっていうのは結構、ね、デメリットなん で今調べてったらね、ランドセルもねサブスクっていうのがやってるらしいですね。でサブスクってまあ何っていうと、フィットちゃんフィットちゃんってあるね。フィットちゃんっていうそのランドセルのメーカーの名前なんだ。ブランドで、まあそのサブスクっていうのは月々にお金を払って、美味しくない、1ヶ月に990円で払って、で3ヶ月に1回は新しい新品のランドセルが交換できるっていう、新品なのかちょっと分かんないけど、まあ、交換できるっていうのがあって、そういうのがあるんだなと。月々990円でも1年で何度 ?9000 円 ?9000、まあ、1万2000円かかける6年間で、まあ、7万2000円、まあ、7万5000円払えば前3ヶ月に1回は交換できるって、結構悪くないんじゃないか。普通のランドセルでももう6万とか10万とか15万とか高いものはどんどんすると思うし、そう思ったら7万でいろいろ買えるっていうのは、まあ種類はそんなには思った以上ないけど、でも黒とか、黒の中でも4種類あったり、赤が2種類、あと青と紫が1種類ずつあって、それを交換できると一つの手なんかなって。茶色もあるわ、ね、そういうのもあるんだっていうのを多分知らない。まあ調べたらいっぱい。これランドセルの購入価格だって。ランドセル、え、高いのだと11万、まあ、だいたい5万。高いのはどれだけ？11万円以上したりするんだって。これは、これはあかん、2万とか3万とかじゃない？ヨタくん、まあそう、いっぱいもうね、僕らの時代はもう赤と黒しかなかったし、わかんない。今なんかもうね、いろんな色があるから、いろんな色。パパ見たところにわかんない。わかんない書いてる。いろんな色があるのはいいんだけどね、水色とか選んでしまっても1年でやっぱり黒がいいとかってなりそうだしね。無難に黒かブラウンがいいんかなと思って、おしり探偵のブラウンみたいにね。ブラウン。だからなんでブラウンっていうの？
ということでね、ちょっとね、まあ行ってみたいなって思います。でははい、ということで、そごうにやってきました。今から行きたいと思います。どこ？ヒットタワー座ってみて。そうそうそう、どう？重い？重くね。何？重い。重いの？持った感じ結構軽いけどな。開けるのはまだこれから。女の子だけどな、かわいいの。どうだったこれ？重かった。ん？重かった。重かった？いや軽かったけどな。座ってみな。ぎこちないな、やっぱ。どう？重い？ぴったり。ぴったり？ぴったりなんだ。さっきよりも？うん。あ、すいません、ありがとうございます。中身って見せてもらって知ってきますか？おお、なるほど。かっこいいな、やっぱ。あー、なるほど。あ、すげえな、やっぱ。ありがとうございます。着るんだったら、色だったら何色がいい？普通の黒がいいんだ。普通の黒、うん、青？青だったら どれ？何色？パパ赤色がいいな。個人的に赤色が好きだけど、まあ無難に黒かブラウンでしょ。ブラウン。茶色？まあ、このこれかそこにある茶色。紺か、紺か。こっち。どう？重い？嫌なんか。はい。後ろ向いて。うん、まあ紐は調整できるからね。アンブロか。近い、ぴったり。ロータ君に近い。サッカーのブランドだよこれ。どう？重たい？あ、黒だな。1400g。なんかいいのあった？ランドセル見に来たんですけど。見たいんだけど。見たいんか。ドラえもんのな。はい、ということで行ってきました。どうだった？初めてランドセルして。ね、あそこのね、タワーってなんて言ったわ。うん、ランドセルどうだった？楽しかったけど。楽しかった。まあ種類がね、いっぱいあってね、なかなか決めなんて言ないけどね、本当。今行ったところはそごうってとこ。そごう。うん、そう。マークのあれ？そうそうそう。あ、あそこに出口のマーク、あのマークがそごう。そうだよ、そごうって書いてるでしょ。まあなかなかね、まあ種類がいっぱいあるけど、そんなに差がないのかなと思ってて、まあ、軽いのだと800グラムで、
思うだと 1400g ぐらい。そごうってね、何階まであんの？何階まであった？分かんない。パパも分かんない。8階ぐらい？うん。まあ、中の容量とかもあんまりそこまで差がないから、まあ、見た目のカラーが大きな差なのかなと思ってて、あとは本当にカバーだったりとか、まあ、ちょっとしたデザインにどこにこだわるかっていうのは、まあ、あんまりね、子供に決めさせるのもそこまでちょっと微妙なんかなと思ってて、まあ、一緒に見て決めるのが一番いいのかなって思います。まだ時間はあるんで、ゆっくりちょっとまた今度来て決めたいなって思いますね。はい、ちょっとうろうろしてますがではまた、バイバイ。バイバイ。色だと何がいい？青。どれか背負ってみなよ。大丈夫か？どう？うん。カルスポっていうのやってみな。どう？また倉庫で。どう？こっち向いて。こっち向いて。どう？頑張れ。そうそうそう。どう？早いな。ああ。